さあ今宵も行きましょうか。本日は埼玉で起きた事件でございます。まあ私と埼玉の接点というのを考えてみたんですが、まああんまりないですね。でも1年ぐらい前はね、結構というか何回か行ってましたね。まあまあまあ後半でその辺お話ができればなと思います。では行きましょうか。またもしよろしければチャンネル登録高評価ご協力のほどよろしくお願いいたします。いつもありがとうございます。では行きましょうか。本日の事件は埼玉県経営者一家殺人放火事件、未解決事件となっております。まず最初に家族の情報、そして事件の流れ、3番目に犯人の情報、そして4番目にちょっとね不可解な行動っていうのがあったんですよ。そこも合わせて説明させていただき、最後にエピローグというようなところで行わせていただきたいなと思います。最後までお付き合いのほどよろしくお願いいたします。では行きましょうか。それでは被害者一家の情報に移っていきましょうか。2001年5月23日に事件が起きます。まず父親、お父さん D さんとさせていただきます。当時64歳、結構年いってからできた娘さんと思われます。そしてそのお父さん、64歳のお父さんは自宅の1階にて沖縄料理店を経営しております。オーナーとして行っておりまして、その他店長であったり従業員を雇っております。で母親 E さん、事件当時57歳、美容院経営を行っております。すごいですね、夫婦ともに経営者。そして娘 S さん14歳、中学校3年生、で地元の公立中学校ではなさそうですね。普段どうもバスや電車を使って通学していたそうでございます。それでは事件の流れに移っていきましょうか。2001年5月23日の出来事でございます。まず午後6時30分自宅の2階のリビングにて3人で夕食を食べます。なお父さんはねこう1階で沖縄料理店を経営しておりまして、母親お母さんは美容院を経営しているんですけど、みんなでちゃんと夕飯を食べる非常にいい家族ですよね。もう本当一家団らんの時間だったと思います。そして午後7時ごろに母親 E さんの経営する美容院から電話が来るんですね。それでオーナー来てくださいということで呼ばれて、家の玄関の鍵をかけずにお母さんはその経営する美容院に向かうことになります。午後7時50分ごろ、中間テストを間近に控えた娘の S さんに勉強を教えるために大学生の家庭教師が自宅を訪れるんですよ。ピンポーンというふうにチャイムを鳴らすんですが、応答がないんですよね。そして玄関をガチャガチャガチャってやるも鍵がかかっていて、なんかおかしいな、いつもならいるのにと思って、それで家庭教師の人はまあ状況を知っているであろうその美容院を経営する E さんの美容院に向かうことになります。午後8時ごろ沖縄料理店の裏手でズドンというような音が聞こえ、沖縄料理店の店長がどうしたんだろうって見に行くんですね。そうすると2階から1階の物置の上に飛び降りたと見られる白い帽子をかぶった男がその物置の上に立っておりまして、その男はあ、すいませんと言ってその場を立ち去るんですよ。で、沖縄料理店の店長と従業員はなんと午後7時30分ごろに2階で争うような物音を聞いていたんですね。もしかしたらその男が犯人なのではないかと見られております。犯人が逃げた後の午後8時5分ごろで、その建物は1階が
沖縄料理店2階3階が住居となっておりまして、その2階部分から出荷します。で、2階3階部分など約100平方メートルが焼けます。で、2階の焼け跡からお父さんと中学校3年生の長女 S さんが遺体で発見されました。で、お父さんの方は玄関に近い浴室の脱衣所で倒れておりまして、娘の S さんは玄関から最も遠いベランダ近くの窓周辺で倒れておりました。まあ、ちなみにその被害のあった場所なんですけど、通称西大通り、国立の埼玉大学に向かう通りなんですけど、そこに近い住宅街で、火災発生した頃はちょうど8時頃なんで、サラリーマンであったり学生などで非常に人通りが多かったそうでございます。警察の捜査でいくつかのことが分かってきたんですけど、司法解剖の結果、お父さんと娘さんの死因は首や背中を刺されたことによる失血死と判明いたします。で、お父さんそして娘さんともに包丁で切られておりました。で、お父さんの方は首を数箇所で、娘さんは背中の右側を1箇所刺され、背中には包丁の折れた刃先が残っておりました。またこれがね、ものすごい残忍というか、もうちょっとどういうことなんだって思うんですけど、娘さんの頭部には犯人が多分故意に刺したと思われる細い金属棒があったそうなんですよ。どういうことなんですかね、何を意味しているんでしょう。で、2人とも煙を吸い込んでいないことから殺害された後に放火されたと見られております。で、浦和西署はこの事件を殺人放火事件として捜査を開始いたします。で、すいませんと言って立ち去った白い帽子をかぶった男が犯人と見て行方を追っているんですが、未だに未解決事件となっております。で、白い帽子の男は沖縄料理店の物置を使ってそこから2階によじ登って侵入したと見られております。で、その踏み台として使われた物置なんですけど、事件の1年前にその店内にあった備品をそこにしまうために置かれていたそうなんですよ。で、白い帽子の男はあらかじめその物置の存在を知っていた、だからそれを使って侵入したと見られているんですね。また現場の隣には電気屋さんがあるんですけど、事件当日は休みだったんですよ。それは多分よじ登っているところを見られたくないからだと思うんですよね。そういったことから犯人は結構いろいろ調べて犯行に及んだのではないかと見られております。それでは犯人の情報なんですが、これはね、目撃した店長の証言しかもうないんですよね。で、その証言によると若い感じの男で、身長は175センチぐらいで、ガシッとしたがっちり体型だった。で、その時は紺色のジャンパーのようなものを着ておりまして、で、薄い色のズボン、白っぽい野球帽を かぶっていたと。ちょっとね、これだけじゃなかなか難しいですよね。はい、実はね、その不可解な行動っていうのもあるんですけど、娘の S さんはいつも JR 北浦和駅から埼玉大学行きの路線バスに乗って帰宅しているんですよ。でも事件のあった23日はJR 大宮駅から埼京線に乗り、午後6時2分に南与野駅で降りて帰宅しているんですよね。で、この日だけその帰宅ルートが異なったということから、もしかしたらストーカーにつけられていて、
それでちょっと危ないなっていう身の危険を案じてルートを変更したのではないかというようにも見られているそうでございますが、ただね、そこはそのルートが異なっただけであって、以前からストーカーに会っていたとかそういうような情報はないそうでございます。はい、ではね、エピローグに移っていきたいなと思うんですけど、やっぱりね、個人的にもストーカーかどうか分かんないですけど、娘さん関係がこう鍵を握ってるんじゃないのかなって私も思いますね。娘さんは逃げるようにだと思うんですよね。こう窓の方に向かったのは、何よりも頭部に金属の棒が残っていた、何なんだろうそのマークはっていうのがすごく気になりますんで、お父さんはね、別にそういうマーキングみたいなことはしていないっていうことを考えると、少なからず娘さんだったんだろうなと思います。いやー、どういう感じだったんでしょうね。ちょっとね、情報があまりにも少なくて考えきれないんですが、携帯であったりどこかの掲示板の中に何らかしらの情報っていうのが隠れていそうな気がするのは私だけでしょうか。ではね、エピローグに移っていきたいななんて思います。いやー、このね、エスコさんの行動範囲を見てるとね、そう、ちょうど1年前、まあ1年ちょっと前か、息子が一応ですよ、埼玉受験もやったんですよね。埼玉受験、まあやっぱりね、こう本番の東京の受験をする前にちょっとね、日程が早かったんで、なので結構あの大宮ら辺とかその周辺とかも、まあちょこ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 行きましたんで、割とね、記憶に残ってるんですよね。いやー、なんか懐かしかったな。埼玉受験が終わった途端、長男はね、インフルエンザになっちゃいまして結構やっぱ僕が焦りましたね。大丈夫かって、これでその本命受かるのかみたいなね。まあまあまあ、そのいやいや、ちょっと待てよと、お前お受験一家かっていう風に言われそうですけど、別にね、お受験一家ではないっていうのはもうご理解いただければいいなと思います。小学校のどれぐらいかな、 2,3 年ぐらいからこう正月に箱根駅伝を見ていて、あ、なんか箱根駅伝いいなっていうふうに本人が言っていて、そう、そこからこう箱根駅伝に出られる大学の付属に入って、で それで練習を積んで箱根駅伝に出たいっていう夢ができて、その受験を何度も何度も繰り返していくと、スポーツ推薦で入れればいいんですけど、入れなかった場合勉強しないといけないじゃないですか。それを考えたら受験を1回で終わらせた方が練習に集中できるよねっていうようなところで、本人がね、まあそういう風にしたいっていうので、まあまあまあ頑張ったと。で、じゃあなんで埼玉受験したのっていう風に言われると、せっかく勉強したのに結局どこにも引っかかりませんよっていうのはすごく良くないじゃないですか。あとはやっぱりね、ちゃんと経験もやっぱ積んでおかないといけないんで、とりあえず受けたみたいな、そういうとこでございます。はい、多分ね、このエスコさんはね、多分ね、僕の中で2校ぐらいに絞れましたね。あ、多分ここ通ってたのかなみたいな多分ね、間違ってるかもしれないですけど、どうなんだろう。多分ね、その埼玉大学付属だったら全然ルートが変わってくるんですよね。で、あるそういうふうに考えていくと、多分中学校中高一貫の国公立、まあ国立あっても公立って当時じゃなかったんで、そう考えると私立になるんですよね。で、多分大宮界隈で考えると、多分ね、あのマナちゃんも受けたっていう栄東、結局行ってないですけどね。で、あと
もしかしたら大宮開成、まあ女子だったら淑徳与野っていう線もあったんですけど、淑徳与野だったら多分ね大宮とか北浦和は使わないはずなんで、多分ねその辺なんじゃないのかなって個人的には思いました。どうなんでしょうね、わかんない、わかんないですけど。ではではでは、またお会いしましょう。ありがとうございます。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。ありがとうございます。